気をつけますって。そうなんだ。刺されないコツとかあるんだって分かんない。ないか。ないか。あ。わあって今さ窓の外にさああいう電気や、まあ、電気つけてってるじゃないですか。シンプルに虫が来てびっくりした。窓の外だから今は無敵です。そうそうだよ、絶対入ってくる。絶対入ってくれない、無敵です。だから今負けない。負けないって。あ、そう、そして話変わりまして、22日にそう軽公演、22日のひなちゃんのセーター祭に出演します。久々の公演じゃないですか、劇場。いや、いつぶり？いつの経ぶりだろう。経公演いつ出た？いつ出たっけ、本当に。あれでも7月出たよね、前半ぐらいに。出たよね、そうだよね、それ最後かな。え、そうだよね。え、出てないっけ？出てるよね。そう、それぶり。覚えてない、ないです。覚えてないですっていうもん。8月、ね、だそう、今月初なんですよ、公演出るの。今月初公演。と思い出さなきゃ、そう思い出さなきゃ。間に合うかしら。で1週間ぐらいあるからね、1週間はないけど1週間ぐらいあるから間に合うか。初日とかでもないからね。ね、そう、ひなちゃん初めて出るかな、ひなちゃんの生誕祭自体。そうだよね、多分。そう、まあ、初めて一緒のチームだからっていうのはあるけど、そう、そう、あとはまなかちゃんとも初日ぶりに出れるし、ひな子いるしね。そうそうそう、やったね。センター祭盛り上げたいと思います。たくさん、7月5以来だって。5日か、1ヶ月ちょっとか。うん。うんって、あともうちょっと、あ、13日だって。13日、あー、でも1ヶ月ちょっとは経ってる。うん、あともうちょい2ヶ月ってところだね。でもいやー、頑張る、思い出します。そうね、セリもどうなるのか、チーム K 公演は3は果たしてどうなるのかっていうところはありますが。そうだよね、チーム K 公演自体も久々、もしかして。そうだよね、分かんない、どうなんだろう。チーム K 自体やってるか、この前。さあ、そう、セリ治ったのでね、治ったから、まあそうだよね。絶対もうみんな、でもさ、そうだよ、逆上がり公演でどんな風になるのかっていうのも気
気になりどころではありますよね。ね、予習しとかなきゃ。あゆもまだどんな風になるのかわかんないけど、そうわからないんですけど、楽しみですね。楽しみですねっていう楽しみです。あゆもわかんないからこその楽しみ。そう、そうそう、わかんないからこそ楽しみ。いやだって本当に、だってそうだよね、セリいつぶりなんだろうね。そうだよね、すっごい、そうだよね、久々のセリ。大丈夫かな。なんかさ、いつもはさ、そのセリを気にせずに、気にはしてるけど、え、そう、もちろんそう気にはしてるけどさ、なんていうんだ、上がったり下がったりがしなかったからさ、ここ何年かはそう使ってなくて、そう、そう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 、だからさ、なんだろう、その上がったり下がったりのやつで、あの注意してみるとかはないじゃなかったからさ、そう、いっぱいちょっと頭働かせたいと思います。22日は、どういうこと、どういうこと、ひなたちゃんが大丈夫だったらセリは大丈夫、どういうこと。どういうこと。ひなちゃん大丈夫だとセリ大丈夫なの、どういうこと。どういうことだ。ね、ほんと転ばないように気をつけます。今のコメントが謎コメント。ね、転ばないように気をつけます。ワクワクセリーね、はい、頑張ります。そう、まずはもう思い出します、軽公演、そっから始めます。そっから始めますっていう、そっから始めます。まずは軽公演思い出します。はい、ぜひあの皆さん、ぜひそうですね、お越しくださいませ、お待ちしてます。軽公演見てください。次は16人公演復活かなって、16人はまだ先じゃない、わかんないけど、今また流行ってるじゃないですか、多いじゃないですか、だから多分まだ先じゃないですかね、わかんないけど、うん、そうわかんないけどね。でもね、16人でもね出たいよね、またでもさ、 K って意外と17人ぐらいしか今いないんですよ。そう、17人かな、そういないから、そうなんですよね、そうなのですよ、2人かけたらもうできないんですよ。そう、2人かけちゃったらもう16公
公演自体できないので16人になったら、そうっていうのはありますよね。セリーにもう一生会えないかと思って確かに、あ、今ちょっと思ってた。うん、どのチーム16人くらい回すの大変、回すの大変そう。確かになおさら今だとそのシングルもね発売されたりとか10月にねあるからさ、なおさら難しさはあるよね多分ね。そうだよね、まあでもだからね、まだ8人でも良さそうだよね。うん、今無理して16人にするよりかは8人の方が良さそうは良さそうではありますよね。っていうところっていうところっていうところ、まだチームとぎのアンダー復活しないと。確かに確かにじゃないと回んないね。確かに確かに確かに回らない。でもどこ、でもサムネイル公演の、そういいよね。サムネイル公演ひそかに、そう気になってる。そう重欲シンパシーもだし、アイドルの全部気になってる。アイドルの夜明けのあの衣装着てみたい、あのそうギャルみたいなのオープニングのギャルみたいなのあれ着てみたい、特攻服か、そう特攻服みたいなやつ着てみたい。そうあれかわいいね、かわいいっていうかかっこいい。そうでもあゆ多分身長低いから、あゆが着たら変になっちゃうんですよね。そうあの衣装多分身長が高い方が着るから、そう似合うのだって、身長が低いから言わ似合わないんですよ絶対。そうっていうところはある。そうサムネイルのオープニングの衣装前好き。そうなんかね、そのあのオープニングの髪飾りは選べる説聞きましただからチーム4のねファンの方は絶対楽しみだよね。今日は何の髪飾りなんだろうって絶対楽しみはある。うんね、はい、そんな感じです。そんな感じでランキング読みたいと思います。すっごい締め方下手。13位あゆちさんありがとうございます。12位プニーさんありがとうございます。11位ハッピーサッピーさんありがとうございます。10位カズヒロさんありがとうございます。9位カモンさんありがとうございます。8位ひびきちゃんありがとうございます。7位ダックくんありがとうございます。6位みーさんありがとうございます。5位ガクシャンさんありがとうございます。4位翼おしーさんありがとうございます。3位カンさんありがとうございます。2位ドルポンさんありがとうございます。1位ナミーさんありがとうございます。はい、見てくださった皆さんもありがとうございました。また明日も見てください。ありがとうございました。バイバイ。バイバーイ。